6年ぶりの最下位に低迷した中日、恐竜復活に向け今オフは大幅な血の入れ替えでチームを刷新しようとしている。現役最年長45歳の福留孝介が現役引退したほか、平田良介、A、マルティネスら支配した枠の12選手が来季の構想から外れて退団。一方、10月20日に開催されたドラフトでは1位に完成度が高い右腕中地礼也、沖縄大のほか、2位に村松海斗、明治大、5位に浜翔之介、福井ネクサスエレファンツ、6位に田中幹也、アジア王と補強ポイントの二遊間が守れる即戦力の3選手を指名した。中日を取材するスポーツ指揮者はこう語る。正直これまでの野手陣では他球団と対峙できる戦力ではなかった。立浪和義監督自ら新外国人を発掘しドミニカ共和国へ視察に行く考えを示唆したことから相当の危機感を抱いているだろう。中軸を打てる選手を補強して得点力を上げなければ上位浮上は望めない。今季は主軸として期待された石川隆志航が5月末に左膝前十字靭帯不全損傷で戦線離脱。37試合出場で打率点225、5本塁打と不完全燃焼だった。だが暗いニュースばかりではない。高卒3年目の岡林勇希が142試合出場で打率点291、24盗塁をマーク。リードオフマンに定着し自身初タイトルとなる最多安打のタイトルを獲得した。また高卒2年目の高橋宏斗も飛躍の年に。150キロ中盤の直球とスプリット、カットボールを武器に高い三振ダッシュ率を誇り、19試合登板で6勝7敗、防御率 2.47。 打線の援護がなかった試合も多く、他球団だったら2桁勝利を挙げても不思議ではない投球内容だった。野手で伸び悩んでいた根尾昂もシーズン途中に投手登録となり、大きな可能性を抱かせる投球を見せた。首脳陣が我慢強く使い続け、若い芽が育ってきている。ただ、育成だけのチーム強化は限界がある。今季はリーグワーストの414得点、リーグ優勝したヤクルトとは200点以上の差がある。大島洋平、岡林がチャンスメイクしても、クリーンアップを打つ選手たちの迫力不足が否めなかった。新外国人 FA 市場への参戦が補強策として考えられるが、報道によると立浪監督は FA 補強について静観の考えを示したという。